最近どうも調子悪いんだよな。故障でもしたのかな。そういえばオーバーホールしたのもう5年前だっけ。そろそろかな。そんな時はアンティウォッチマンの提携修理店で無料見積もりが取れますよ。まずはネットから問い合わせてみましょう。そうだ、その手があった。よし。パラ時計の修理だけでなく、オーバーホールやメンテナンス、部品の取り寄せなどもお気軽にご相談ください。無料でお見積もりいたします。アンティウォッチマン提携の当店、宮原時計店が迅速丁寧に対応いたします。お待ちしています。